はい、ということでおはようございます。昨日はちょっとね、お酒飲んでしまったから、寝坊しています。ちょっと予定では5時に起きるからね、言って管甘いとったけど、管甘いたいけど、そう覚えてるよね、言ってても、5時に起きよう思ったら、起きたらなんと覚えとったよね、6時半ぐらいだね。そうやね。ほんでもう今もう出発やろ。もう今出発で、今から向かうのが淡路島の最南端、最南端の四国に近いあの橋の渦潮のところです。先っぽで、ちょっとまあその釣れるかどうかは別として、まあ来たらそこで釣りをしたいなと思ってるんで、やろうかなと。何狙うんですかね。結構ハマチ的なのとかさ、それをちょっと行きたいなと。ハマチ、ハマチ的なやつだったら別に早朝じゃなくていいんで、こんなぐらいの時間もいいと思って持ってきてるからね。おう、せやな。あ、来た、あ、来た、オッケー。ガシラゲット。ガシラズドンや。あ、タモアミがでかすぎて抜けた。タモアミがでかすぎて抜けてもうた。あ、そうや、それでいいわ。さっき変な種類のやつ、音あの穴狙ってみようかな。いた、あれおるな。こっちやな。相当つったやな。あ、当たった当たった。うわ、重りやどんだけ強いだけ。ほんまや。よし、来てる。あ、来た。あ、でかい。お、でかい。来た。これもなガシラやけどな、多分やけど、ここの場所のガシラがこういう感じなんや。抜けたらもうそれでいいわ。微妙やね。オッケー。時代が今見てる。あ、見て。
狙います。ここめちゃん事故出てるから、ああ来た、とてもダメなさっちゃんで、あ、かかってんの。ちょ待てよ、そこ降りるわ。うん、そやな、ほら出てくるかもか、靴びちょびちょや、で、今入ってんねや、これでお勉強するじゃん。お、でかい、でかいでかいでかい、あ、ちょっと待って、今入ってんねやろ、これでお勉強せたらいいじゃん。お、お、でかい、でかいでかいでかい、でかい、俺が逃したやつこれ、すげえ。さっちゃんめちゃでかい家についた。いいよ、じゃあ、おお、俺が食えてる、さっちゃんめっちゃでかいのつったで、3倍ぐらいあったやん、うん、でかいよ、あ、当たった当たった、目がでかいの当たった、いや、そっちの方がいいね、安定すんねん、あかんねん、あかんねん、ひっくり返んねん、なんだこれ、ベラ、ベラ、うん、あ、来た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 、あかん、魚が挟まった、あーしゃ、あーしゃ、あっ、あーあれやな、あれやな、めっちゃ強いな、あ、来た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 来
ちゃうな。カエルおれへん。おもろいな。そんなことあんまりないんやけどな。来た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 。これはガシラやな。確かにここの中には何かがおるわ。あ、来た。おい、ガッサン。来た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 。これかな。メバル。メバル。フグオエ。違うわ。怖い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 。なんでや。そのままくるんってなったら思う。いや無理。いやいい。サンマちゃん、あ、違う、キス？なにこれ？映ってる。なんでしょう。謎。サンマ釣れた。養心である今度はかませやつった。うん。つば釣れてんけど。かますやん。かます。やった。いっぱい群れ泳いでたやろ。すげえ、かます。写真。疲れるわこれ。うわあ、あそこなんかほら鳥おる。ほんまや。こっち本州。こっち。左。左本州。橋。橋。海。うわあすげえ。ポテチ。さっきのポテチ。何中学の？何スズメだよ。
怒られた。何やそれ。すげえ。逃がします。さようなら。ちょっとか。これ泳がす？これで。泳がしてみようか。もう一個のさ使いやん。なあ。だって鼻かけしてんねん。そっちにもチャンスある。で、背掛けももう一個やって。あれは重りいらんねん。いらんやん、なん泳がす。針持ってる？持ってる。針持ってる？うん。キューティーロックかかってない。もう引っかかった感じ。そんなにあれ傷いんかな。根が傷いんか。ああ、お、釣れてる釣れてる釣れてる。ベーラー、すげえすげえ。うわー、釣れた。おい、カメラ、ちょっと待って。いや、来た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 ー、来たよー、来た、来たベーラー。ちょっと俺天然の池作るわ。俺ちょっと天然の池作る。さっちゃん、ベラ、ベラー。まあ、釣れたらいいからな。来た、オッケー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 。ベーラー。ベーラー。うわ、めっちゃでかいカニおる。ハギちゃん、網ない？網ない？そろそろ最速寿司やろうか。気持ちいいな。
ほんまや。ちょっとデカめ。おうわぁ、もう、オッケー。デカブデカブ、いいやん。ちょっとデカめ。これガシラか。ガシラ、でも生地肌に見えるやろ。なんか色かな。うん、生地肌に見える。生地肌っぽいな。微妙なサイズ。生地肌っぽいな。黄色いもん。おぉ、ナイス。サビキ風。かわいい。どうだ。ちょっと待って、さっちゃんもさっちゃんも。さっちゃん、ちょっと待って。お、石ナイスだ。ナイス。ナイス、セオリー、セオリー。ナイスナイス。天才ちゃうか。はい。イエーイ。あ、来た来た来た。でかいでかい。カニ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 。はい、ということでね、魚今日は釣りまして、今からキャンプしたいと思います。分かってる。料理してる。はい、おいで。おいで。どうした。うん。帰る。持って帰る。はい、あるやね。可愛い。じゃあ持って帰りたい。一緒に帰る。一緒に帰る。じゃあぜひ。可愛い。はい、ということで完成。サヨリの刺身、ベラの焼き寿司、カサゴの刺身、ベラの煮付け、ガシラのお味噌汁。では食べていきましょうか。さっきハギッチン、なかなかない経験やから。まあ僕あの焼き魚やりましたけど、うん、皮が張り付いて張り付いてちょっと量が減りました、うん、ちょっとほんならね、じゃあガシラの味噌汁から僕これおすすめ。あ、ガシラ、うん、ちょっとじゃあおい食べてください。あ、これもうほら白身が綺麗。あ、これちゃう。ん、ガシラ、ガシラやで。ガシラって何か入ってる。ガシラだけちゃうかな。あ、サヨリか。サヨリがちょっと美味しい。はい、おいしい。うまい。うん、うまい。うまいやろ。これなんか、大体これランタンが入る。これに、これ見えます。はい、はい、ということでね、風呂上がり、ちょっとこれで300人登録ありがとうございます。おめでとうございます。